はい、皆さんこんにちは。夕暮れもも月曜 MC のゆうごんです。はい、ということで本日は向こう大男子ミニバスの皆さんの練習風景をちょっとね覗きに来ました。ということで早速ね、あの中に入っていきたいと思うんですけども、少し見えるよね、ここら辺から見えるんだけど、もう早速練習やっています。それでは早速行っていろいろ練習とか、まあ、どんなチームなのかとかね聞いていきたいと思います。はい、ということで本日はね、まずキャプテンの下村くんにまあいろいろチームについて聞いていきたいと思います。それではまずはじめに、向こう大ミニバスのメンバーってあの何年生から何年生いるの？3年生から6年生です。3年生から6年生。次はですね、向こう大ミニバスの練習時間と練習場所、どこで練習してるのかとかちょっと聞いていきたいなと思います。場所は向こう大小学校の体育館で練習をしています、うん、はい、時間は火曜、水曜、金曜は5時から7時半、うん、日曜日の練習時間は9時から1時です、うんうんうん、じゃああとは新しく入ることがすごい気になるところって、メニューとか練習メニューどんなことやってるのかなってすごい気になるところだと思うから、そこら辺も聞きたいなと思うんだけど、どんな練習やってるのかっていうのをあの少しざっくりと聞いていい？まず最初に走ったりして、その後に1対1をして、うん、シュートの練習をしたり、うん、その後最後に、試合の練習をしています。はい、ありがとうございます。じゃあいろいろね練習の風景を見させてもらいたいと思います。代表の宮田さんにいろいろお話を伺っていこうかなと思います。じゃあまずいろいろ聞いていきたいと思うんですけど、あの向こう大ミニバスのなんだろういいところとかってありますか？おすすめというか代表から見ての、やっぱり一つ
つの学年がこう、うん、横のつながりがあるんじゃなくて、うん、やっぱり6年生から下級生までいるので、うんうん、あのまあ上の子が下の子を見たりとか、うんうん、あとはあのなんていうんですかね、その縦の社会じゃないですけど、うんうん、大事ですね。そうですね。だからまあ先輩が後輩を見るとか、うんうん、あとはその、まあ、下の子もやっぱりちょっと上のお兄ちゃんたちの言うことをちゃんと聞いたりとか、そういう、そうですね、うん、そういうのがやっぱりあのミニバスだとあるので、うんうん、そこがすごく魅力かなと思います。うんうんうん、やっぱそうですよね、はい、そういうところを、ね、養えるっていうのは大事なところですよ ね、 すね、はい、あとはなんかそのパンフレットというか、はい、紹介のフライヤーとかを見てちょっと思ったんですけど、はい、付き添いとかっているのかいらないのかって多分みんな気になるところだと思うんですけど、そうですね、あのやっぱり、少年団なので、うん、まあ、月謝というかあの団費というのが比較的普通の習い事よりお安いので、うんうんうん、まあ、その分やっぱりお父さんお母さんにちょっと協力していただく部分はないとは言えないんですけれども、うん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 、やっぱりあのお当番ってあのすごく大変なイメージはあるんですが、うんうん、あのまあ、月にやっぱりあの女子と男子と一緒に合わさって向こう大ミニバスなので、あ、そうなんですね、はい、なので、まあ、女子と男子と合わせて、うん、まあ、月に1回だったり2回だったりとか順番でちょっとあのご協力いただくことは、うんうん、はい、あります。じゃあもう、ま、毎回必ず来なくちゃいけないっていうわけではないんですね、全然、はい、で、まあ、あの向こう大小の子に関しましては、うん、あのまあ、6時間授業の時はその、うんうん、そのまま、来れるんですよ。あ、そうなんですか、はい、1回帰らず、そうそうそう、はい、なので、まあ、働いてるお母さんとかは安心ですね。そうですね、終わりまで、終わりだけすればいいみたいな感じ。そうなんです。だから児童クラブに行かせなくて、うん、お願いするよりも長く、うんうん、あ、7時半までは練習してるので、うんうんうん、その7時半に間に合うように来ていただければいいので、うんうん、すごくあのお家のこともできるし、それはいいですね。そうですね、それめっちゃいいですね。はい、いいかなと思います、はい、はい。で続いてなんですけど、向こう大小の子は、まあ、もちろん今来れるって話だったと思うんですけど、はい、向こう大小以外の子とかって参加することって可能なんですかね、はい、そうですね、どうしても向こう大ミニバスっていうとどうしても向こう大小の子じゃなきゃダメなのかなっていう印象ではあるんですけど、うん、実は今年の4月から、はい、よその 学校の子でも、うんうん、来たい子は誰でも、あ、そうなんですね、はい、これは市内、市外関係ない、市内じゃなくても大丈夫、あ、大丈夫なんですね、はい、近隣で、まあ、通っていただける、うん、はい、あとは、まあ、送迎だったりとかちょっとご協力いただけるようであれば、私たちもできる限りはお手伝いはさせていただこうとは思うんですけど、ね、全然もう大関係、まあ、これ素晴らしいですね、はい、やっぱ学校とかでもメンバーいなくてとかいろいろ ね悩んでる人とかもいると思うので、ね、はい、それはねぜひ来てほしいなと思いますね、はい、あとはちょっと練習に来てみて思ったんですけど、はい、やっぱり男子のミニバスっていうと、はい、男子の、あ、男性のコーチがいるイメージなんですけど、はい、女性のコーチいらっしゃるんですね。そうなんです、メインで教えていただく監督は女性のコーチになりまして、あ、ね、はい、コーチもお子さんがいらっしゃって小学校の小学生のお子さんがいて、あ、はい、団員でいるので、あ、そうなんですね、はい、一緒に楽しむ、なるほど、はい、まあ、そんなところもね一つチームの特色かと思いますのでね、参考にしてみてください。はい、それではね続いて矢口コーチにいろいろ聞いていこうかなと思うんですけれども、はい、最近のこのチームの成績というかそんなところをちょっと実績を聞いていきたいなと思うんですけど、はい、おととしは、うん、県大会のベスト4になりました。はい、はい、で昨年はベスト16、うん、で、まあ、今年はですねあまり県大会では出られず、うん、地区の、ベスト8、うん、まあ、実質は7位になりましたかね、うん、っていうところの成績になります。はい、はい、そしたら新しいメンバーがねまた入ってくれたらまたね、はい、強いチームになれるかと思いますので、はい、ぜひ新しいメンバーを皆さんお待ちしていますので、はい、ぜひ来てください。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、はい、ということで向こう大男子ミニバスの皆さんの練習風景をちょっと覗いてみました。はい、そんな感じで、まあ、先ほども言ってましたけれども向こう大男子ミニバスの皆さん新メンバー新団員を募集しているということなのでぜひこのチームでミニバスやってみたいななんて思う向こう大小の皆さん、そして、まあ、他校の方もできるということなので、まあ、近隣の小学校の皆さんぜひね行ってみるといいかなと思います。体験も大募集だということなのでぜひ気軽に行ってみたらいいんじゃないかななんて思います。はい、ということで概要欄の方に代表の方の連絡先やあとはその Facebook のページなんかもやられてるということなのでそちらなんかも下にね載せておきますので、まあ、ぜひそちらから連絡を取って体験に行ってみてください。はい、以前にもね向こう大男子ミニバスの皆さんは夕暮れモーモーのその牛久っ子のコーナーに出てもらったことがありますのでそちらのね動画の方も下の概要欄の方に載せておきたいと思いますのでぜひチェックしてみてください。はい、ということで本日は
見てくださってありがとうございます。チャミオ TV のチャンネル登録や高評価、そして向こう大男子ミニバースの皆さんの応援をよろしくお願いします。ということで皆さん、また会いましょう。バイバーイ。